こんにちは、アゴです。今回の題はこれです。ドーン。ビットコインが原因不明のメタマスショックで急落。今後の展開は？ニュースドーン。仮想通貨ウォレットで原因不明の資産流出か。2022年12月以降に大口ウォレットから総額5000イーサ以上、約13億円が不正流出した。被害は11種類以上のチェーンにまたがり、イーサリアムだけでなく複数のトークンや NFT も盗まれている。店主はまた、この攻撃者がメタマスクを利用して資産を盗んでいると述べている。しかし、ターゲットはメタマスクに限らず、他のウォレットも影響を受けていると強調した。チャートドーン。これはビットコインの冷やしチャートです。2023年の元旦は16,541ドル。1月に7本連続の陽線をつけて2万ドルを突破。3月にアメリカの銀行に破綻懸念が生じた影響で2万ドルを割りました。しかし、アメリカの中央銀行の FRB が金融不安に対処するために銀行に巨額の融資をしたことで、FRB のバランスシートが再び拡大に転じ、それに合わせてビットコインの価格が急反発。4月に3万ドルを突破して、4月14日に年初来高値の3万1000ドルをつけました。そして4月18日に原因不明の不正送金の調査結果が報告された後、翌日4月19日から3日連続の陰線で下落し、4月21日に安値27,125ドルまで下がりました。3日でマイナス 10.8%。チェンジ。これは原因不明の不正送金が報告される直前の4月18日昼12時の価格を 0% として、現在まで何%変化したのかを表したものです。時価総額上位の主要コインを表示しています。ビットコインはマイナス 7.2%、イーサリアムはマイナス 10.8%、一番下落しているのはアバランチでマイナス 18.4%。このように原因不明の不正送金が報告された翌日夕方から暗号資産全体に大きな下落が発生しました。次に、今回の不正送金がビットコインの今後の価格に与える影響について考察します。重要になりそうなのは、被害者側に保存されている秘密鍵が盗まれて不正送金されたのか、盗まれていないにもかかわらず不正送金されたのかです。秘密鍵とはですね、公開鍵暗号方式という暗号技術で使う鍵のことで、ビットコインやイーサリアムなどの暗号資産は秘密鍵と公開鍵を使って安全な送金を実現しています。あるアドレスが保有しているコインを送金できるのはそのアドレスの秘密鍵を持っている人だけです。なので、秘密鍵を他人に知られてしまうと勝手に送金されてしまう危険があるので、絶対に他人に教えてはいけません。一方、公開鍵は秘密鍵を元に生成する鍵で、公開鍵で暗号化したデータを秘密鍵で元に戻したり、逆に秘密鍵で暗号化したデータを公開鍵で元に戻したりするのに使えます。具体的には、ビットコインを送金するときに、送金者は自分の秘密鍵で暗号化した電子署名を添えた送金依頼をマイナーに提出し、マイナーは送金者の公開鍵を使って電子署名を元に戻して正しい送金依頼であることを確かめます。その他、秘密鍵と同じく絶対に他人に教えてはいけないのに、リカバリーフレーズがあります。リカバリーフレーズは暗号資産のウォレットを復元するための単語です。12個または24個の人間がわかりやすい単語の羅列のため、頑張れば暗記できます。リカバリーフレーズから秘密鍵を復元できるので、リカバリーフレーズも絶対に他人に教えてはいけません。つまり、リカバリーフレーズから秘密鍵が復元でき、秘密鍵から公開鍵が生成され、公開鍵からアドレスが生成されます。逆方向のアドレスから公開鍵を求めたり、公開鍵から秘密鍵を求めたりすることはできません。以上から暗号資産の不正送金は秘密鍵またはリカバリーフレーズが流出した時に起きます。リカバリーフレーズや秘密鍵をインターネットに接続した PC に保存していると、PC がマルウェアなどのウイルスに感染した時にファイルを勝手に送信されて秘密鍵が流出してしまう危険があるので、リカバリーフレーズと秘密鍵は自分の PC に保存せずに
紙に書いて金庫にしまったりなど、インターネットと切り離して保存するのが基本です。なので、今回の不正送金の件が、被害者の PC に保存されていた秘密鍵またはリカバリーフレーズが盗まれたのが原因なら、自己責任の範疇で今後は注意しようという結論になりますが、今回被害に遭ったのは暗号資産のセキュリティを心得ているベテラン開発者の複数のアドレスも被害に遭っています。なので、リカバリーフレーズや秘密鍵の保管方法が単純に甘かったという事件ではなさそうなことがわかります。じゃあなんで流出したのか。可能性の一つとして考えられているのは、ウォレットのリカバリーフレーズにアクセス可能なデータのキャッシュがハッカーの手に渡った可能性です。つまり、被害者のリカバリーフレーズや秘密鍵の保管方法が適切であっても、ウォレットなどにあるデータのキャッシュ上に安全ではない形でリカバリーフレーズや秘密鍵が保存される脆弱性が存在し、それが漏洩したです。しかし、大手ウォレットのメタマスクは、今回の不正送金はメタマスクの脆弱性を原因とするものではないと主張していて、メタマスク以外のハードウェアウォレットで作成されたユーザーも含めて被害に遭っています。そうなると、考えられる原因のもう一つの可能性は、被害者と同じ秘密鍵やリカバリーフレーズが再現された可能性です。イーサリアムの秘密鍵のビット数は256ビットなので、2の256乗通りの文字の組み合わせが作れます。数字にするとこれです。ドーン！読めません。このようなものすごい組み合わせがあるので、ターゲットの公開鍵に紐付く秘密鍵を高性能コンピューターを使って総当たりで導き出そうとしても、数百兆年はかかると言われています。であれば、秘密鍵を再現するのは不可能だと思いそうですが、再現されて不正送金された事件が過去に発生しています。昨年2022年に発生したウィンターミュートの230億円ハッキング事件では、アドレスの生成ツールが秘密鍵を C++ と32ビットで生成していたため、秘密鍵のランダム性が非常に低く、アドレスに紐付け秘密鍵を総当たりで再現されて不正送金が発生しました。2の32乗は42億通り。ちなみに秘密鍵は自分の好きなように設定でき、例えば1のような単純な文字でもいけますが、危険度はマックスです。以上のように秘密鍵やリカバリーフレーズの保管方法に関わらず、秘密鍵の生成プロセスの脆弱性によって秘密鍵が流出する事件が過去に起きています。チャートだ。これは取引所のビットコインの日ごとの流入枚数と流出枚数の差です。4月19日はプラス1822枚。4月20日はプラス4167枚。4月21日はプラス7053枚。いつもとあまり変わりません。チェンジ。これは取引所のイーサリアムの日ごとの流入枚数引く流出枚数です。4月19日はマイナス31万枚。20日はプラス4万枚。21日はプラス5万枚。いつもとあまり変わりません。アクティブアドレス数も大きな変化はないので、今回の不正送金の発覚で暗号資産から資金を退出する波はまだ起きていません。今回の不正送金の被害内容は、2022年12月から総額5000イーサ以上。もし暗号が突破されたなら不正送金の被害はもっと大きいはずなので、現在はまだブロックチェーンの根幹を揺るがすような事件にはなっていないと言えます。今後の展開は、原因と対策方法が明らかになった場合は不安払拭されて価格へのネガティブな影響はなくなり、原因がわからないまま同様の不正送金が今後もずっと続くなら、暗号資産全体の価格へのネガティブな影響が強まっていくと考えられます。このようにありきたりな転換の予想ではありますが、不正送金されるのが心配な人は、原因がわかるまで念のため不正送金されても全額保証される日本の取引所にコインを移動しておくのがいいと思います。ただし、万が一取引所のコールドウォレットが不正送金されると全額保証されなくなる可能性があるので、その覚悟は必要です。不正送金事件の今後は要チェックします。M になれ。不正送金は究極の M だね。以上、ビットコインが原因不明のメタマスショックで急落。今後の展開はでした。この動画が参考になったらグッドお願いします。暗号資産で爆撃するためにチャンネル登録お願いします。
Twitter では暗号資産の速報をしているのでご覧ください。最後までご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。